The question is, when creating a shari, how do I know which part of the bark I can remove without killing the branches above it? 心拍の、シャリの作り方ですけども、基本的に心拍というのは、この木はある程度出来上がってます。ただちょっとシャリが少ないような感じもします。心拍ってほぼこういったようにほぼ 70%、80% シャリです。シャリの芸を見るものなので、水水がたくさんあるものよりも、シャリが多くてシャリの芸が素晴らしいものが、心拍の見どころだと思ってください。で、それについて、水水をどの程度取っても枝が枯れないのか死なないのかっていうのは、基本的には半分まで取っても問題ないと思います。で、丸幹の場合とこのようにシャリを噛んだものに関しても、シャリを噛んでいるこの水水の比率に対して半分までなら問題ないと思ってください。3分の1ぐらい、3分の2ぐらい取っても全く問題ないんですけども、初めての方は3分の1ぐらい、シャリを出すっていう作業をしても枯れないと思ってください。で、それでどこの場所の水水、川を向いていいのかということなんですけども、これ見えますか？これ見えますか？はい。大体シャリがあります。両脇にシャリが噛んでいます。水水が噛んでいます。シャリと水水があって、水水、ここがはっきり分かれてますね。これとこれ2本になっています。ここの1本を取っても枯れるか枯れないかっていうと、ここの水水がたどっている枝先へたどり着けば枯れるか枯れないかっていうのは分かります。今この水水が、この水水とこの水水が合流してます。ここで一つになってるんですね。ですからここの太い方の水水を生かしてこっちを取ってしまうっていうことも木には全く問題ない。例えばこちらを取って、太い方を取って細い方を取る、残す、この作業をしても枯れることはないですけど、その辺になると賭けになってきますね。力の強い方を取ってしまって弱い方を残す。これとこれが今弱いか強いかというと、少し両方ともしっかりした水水なんで、こっちを取ってもこっちをシャリだ、ここの部分をシャリにしたいよって言った場合、ここの部分を水水にしてもっと派手な木に、シャリの多い派手な木にすると、そういうことは可能です。だからこの木は今回触りません。この木ではなくて、今日はこの木で説明をします。これはまだシャリを作ったことが一度もありません。全部丸幹で水水が全部水を吸っています。シャリっていうものがほとんどないです。ほぼゼロです。ではこの素材を使って、皆さんに、シャリの作り方、シャリの出し方を説明します。はい。
今この木を見た時にシャリを作る場所がどこですか、誰も分かりません。どこに作ってもシャリはできます。でまずこのお方、こういう表面にある皮、この皮をある程度きれいに掃除してあげてください。この枝は死んでますね。これ枯れていますね。これもう昔切った枝なんで、これはほぼ枯れています。まだ途中まで生きてますんで、これ割と剥けやすい、シャリに作りやすいと。でここの枝はもうすでに葉っぱがない状態なので、シャリとして作ります。もうここは枯れても構いません。もう芽は吹いてきませんので、みんなシャリにしてください。これをどうして分かるかというと、もう枝がないからシャリになるわけですね。でここからずっとここまで下まで枯れるかというと枯れないです。心拍の場合はここまで枯れて、ここを全部生きるんですね。ただラインとしては、ここをスタートするとずっとこうぐるっと一周回って下までこういうラインで流れてます。ですのでここの皮を取ってみると、マニュー見えてる？これ、はい、見える。こう例えばですよ、このように引っ張ってみますと下へ下がります。このように引っ張ればちゃんと木が教えてくれます。もうこの枝はもう葉っぱがないので、水を吸う必要がないですよね。シャリになりますから。そしたらこの木に聞いてください。木が教えてくれますから。でこの今の場合は質問と違って枝が枯れているところを削り出すのではないですよね。シャリを作った時にどのようにして上を生かして下の方をシャリを作っていくのかということなんですけども、基本的に先ほども言いましたけど、例えばこれが全部水水だったとします。ライフベイン、これを取ったら枯れますか？枯れません。これも枯れません。これを取っても枯れません。だいたいこう3分の1ぐらい残しておけば、心拍って結構強い木なんで枯れることはないです。なので丸幹の中の半分取ってしまいました。半分がシャリですよ。この半分なくなっても心拍は十分にいきます。ですから心配せずに、この下からたくさん取っても全く問題ないと。ただ一応水水心拍にはラインがあります。この下から立ち上がってこう流れてきているこのラインを見れば
枝から下の根っこからぐるりと回って後ろからこのようにずっと全部の枝へつながっているわけですね。ただこの中のこの一つの枝の中にこの枝から例えばこの枝をじゃあ半分シャリ出してみましょうね。ご覧になっていただくと分かると思うんですが、ここの枝先からずっと水水をたどっていってもらうと、ここから下へ根っこの方に戻っても水水は全部つながっています。後ろを通ってここにたどり着きます。そうするとここを切断さえしない限りはこの枝が枯れることはまずないです。ここからずっと根っこの方までつながっているラインを見つけて削ってください。そうすれば枝が枯れることはまずないです。突然に、今これ本当に少し多分この丸幹のうちの20% ぐらいしか多分水水取ってないんですけど、全く問題ないです。ほぼこれで枯れるっていうことはまずないです。ここからここまで半分ぐらい取っても枯れることは多分ないです。このように、少しずつ、シャリを広く大きく長くとかいろいろ、長くはならないんですけど、少しずつ、水水を見ながら、ラインをたどっていけばシャリは少しずつ作れると思います。ということでありがとうございました。